白い。スマホどうする、白いのかな。やだな、マスクしてこ。すっごい今されたけどさ、携帯のライト眩しい。眩しいよ。ライトのレベルを下げるか。え、こんなのあった、知らんな。そしてなんて、今の絵は本当にホラーチックに感じたからやめて。ここのトンネルに俺が乗った。産地がゴンゴン減るんだよな。なんか今日はなんかゾクゾクするのがやばい。ちょ、通り過ぎようかな。おっと、いや、さっきは本当あれ、人がおるって言ったやん、うん、あれ絶対見間違いじゃねえぞ。なんだろう、あの1回目の即撤退っていうか通り過ぎた展開にまたなり得るのか、これは。もしやだ、でもすごい寒くない。うん、寒いかどうかは知らんけど、なんかなんていうの、鳥肌、うん、チックなのは。俺すげえ後ろがすごい気になるの。いや、今の絶対見間違えてねえんだけどな。まあいいや、デジカメちゃんを装備。背中がゾキゾキする今。後ろ撮ってみて、今の人に見えたような見間違いながら気やったのかな。鹿でもねえしな。やめてくれ。鹿は鹿でやめてくれ。特になんもだな。そう、3枚ぐらい取りたい。びっくりした、ここやもんな。あ、こっちから来るんか。へえ、あいつらマラソンすげえな、タフね。道なんていうの、休憩所なかったぞ。うん、え、こっから来るんか。ちょっと待てよ。あ、何、はい、特になんもないぞ。ないな。なんだかやばいような気がする。やばい、いや、さっきも違うんかな俺、うん、ちょうどこう回るここにすー木じゃねえぞあれは。俺まあカーブの方しか見てなかったけど、目がすげえ重い今日。今大丈夫か、どうする。でもな、北で行きたいんかな、行こうかな俺。いや、あれ何やったんやろ。でも一回行く、切って帰ろ。え、どうした。うん、まあ帰るか。じゃあごめん、ちょっと撤退。いや、この寒さは嫌だ俺。なんやろ、暑いのか寒いのかちょっと分からない。あ、持っていねえな、ちょっと待てよ、持っていねえな。あれもう一回戻ってみようかな、木なのかな。何やろこの、ここはどうでもいいやん、怖くないんだもん。ああ、うん、それは、うん、わかる。ただ気になるやんって、あの白いものが。白くもないんだもん。わかる。あのね、なんとなく直感だけどね。うん、そっからずっと背中がずっこいて座っててもゾクゾクしとる。天狗神社ほどじゃないけど、クソめんどくさいのおるなっていうのは、なんかちょっと直感的に感じてるぞ。なんやと、あの、白いスカートっていうのを覚えてない。白い下が白っていうの。女性でしたか。多分な、白とよ、クリーム色じゃなくてよ、白ではない色で、でも猫背っぽい感じでこういうの見えてるな。こうしか見えてない、こう来てこうしか見えてないって、回る方向やで。うん、
とスーって聞いてサイドミラー見てもその後ろさがなかったからおかしいなーって、そっからがなんかズワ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 し始めてきて、それで後ろついてきてないって聞いたのよ。外出てここで写真撮ってみる、何枚か、うん、そういうもんで撮ってみようか。ちょっとよ、一回あなたがデジカメ持った方がいい。いや、あなた持ってみる。おーい、あー俺出たくねえな。うわすごい、あ首がだるい。多分出るとわかるわ、パチパチって聞こえるのかな。一回出ようか。うん、ごめん、頭がクラクラしてきたやっぱこの山っていうか、なんかおるんだな。ダメだ、今クラーっとした。今もう入った瞬間、出た瞬間、うん、極寒真冬の中に感じた今俺。見て、ものすげえ立ってて、あらまあ、立ち去る、ごめんごめんね、俺が誘っといて。いえいえ、今極寒。いや分かるよ、なんか言いたいことは。うん、なんか出た瞬間、こんなに寒いかなと思った。なんか前回のここと空気違うもん。なんか違ったぞ俺今日。っていうかあの回り角で回ったやつは多分俺見間違いじゃないのかな。しまったな、こういうのを動画に撮らんとかんかったよなあ、背中もすげえ寒い。エアコンじゃねえなこれ。あ、なんなら切ってもらってもよかですよ。後ろちょっともう一回取ってみて、パチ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 と。おい、オーブが1枚もさっき6枚ぐらい取ったけど、あの駐車場でね。取れた？いや取れてない、1枚も。なんかタイミング俺ずれてんかなっていうのをちょっと思いながらあれしたけど。今日取れん方がいいっすよ。取れた。手が映っちった。手が映った、俺のな。知っとるわそんな俺らの肩に手乗ってるなんて、そんな美味しい展開はないよ。欲しいな。でも肩がこんだけ、右肩が左肩が痛いのは久々だな。何やろ、まあ行かなくて正解なのかな。わからん、もったいない気もするんだけど。そう、もったい、なんていうの、水子エリアじゃない、間違いなく。あのやばいのは、うん、むしろ水子今日は多分おとなしいと思うおとなしいと思う。でもあの出た瞬間にさ、変な匂いもしてたやん。変な匂い、ごめん、なんかすごい匂いしてた。匂いは気づいてない。これどっちや、おっと、あれ、何やったやろな、すげー気になる。あ、今なんかふわっと飛んでたんやな、虫。いや、こんな長細いのが虫もなかなかにすごいが、すげえな虫。いや、ごめんね今日。うん、3回目だなこういうなんか。うん、いや今日は違う、格別やった。何やったやろう。あー気になるなー、あのカーブのし、もうちょっと、まあ、カーブしか見えんからな俺。まあ完全に油断してたタイミングではあったよね。うん、動画もしない、完全に油断しとった。完全に油断したけど、あれからずーっとすっげー背中が寒いみたい、後ろばっか気になるねんと俺、未だに。振り返りたくねえなー、そう言われると。だろう、まだ鳥肌立っとるやん。まだ何かがそばにおるような気がするんだよな。いや違う、絶対違う。なんかついてきてる、わからん、うん、なんかが、何かがついてきてる。まあ本体じゃなくてもなんか残りが的なものを引き継いできてるのか。本体、うわ痛い、なんやろ。
これ外出てみよう。ほい。やべえ、ああちょっと楽になった。ここに全部落とせたかな今回は車の中にも普通に入ってきてたし、初だよな車の中って。水子のとこもそれなりやばいのやっぱおるんやな。今日すごかったね。なんか初回にさ行ったあの時とはまた別の感じ。全然違う。だって俺がもう寒い、すっげえ寒く感じた今日。ああそうね、あなたはそこまで言うのなかったね今までで。ないよ、やばいとかなんか撤退したいとかさ、体痛いはあったけど、これから行くときはもう本当に一個だけにしよう、またぐのやめようそうな、またいでいい思い出ないからな。なあ